スマス前だから魔法道具もっと売れると思ってたんだけど、いつも通りお客さんは全然来ないし、ゲームしちゃおっかな。どうしようかな。あ、いらっしゃいま。あ、なんだ君か。こんにちなさい。今日お外寒かったじゃろ。ベルの手ポッカポカだよ。温めてあげよっか。なんちゃって、ベルの手はそんな簡単に貸しません。ところで今日はどうしたの。何か欲しい魔法道具でもあるのか。暇だから来た。どうせベルも暇だろうと思って。なんなんその言い方。確かに暇だけど。あ、もしかしてその様子だとクリスマスの予定もないんじゃろ。やっぱりクリスマスにおすすめのキラキラの魔法液とかありますけど、どうですか？一人寂しいクリスマスに優しく温かなきらめきが得られますよ。うわぁ、ごめんって。怒らないでってば。もしよかったら、って、いうか、どうせ君は、クリスマスの日、暇なんだろ？かわいそうだから、ベルが遊んであげてもいいけど？ふん。違うぞ。ベルが遊びたいんじゃないし。ベルだって予定の一つや二つ、ある。はぁ。ベル、君と遊びたいの。クリスマスに。これでいい？何にやけてんの？バカ！クリスマスの約束しちゃった。いろいろ事前に調べておかないと。都にはベルの好きなカフェもあるし、そこまでの道順と、あと服。せっかくだから、かわいいお洋服着ていきたいな。でも、ベルの持ってる服って、暗い色のものばっかりだし、お洋服のネット通販、いいのあるかな。このコート、かわいい。ピンク色でベルっぽいかも。これ着ていったら、かわいいって言ってもらえるかな。待って、値段は。よかった。これくらいならギリギリベルのお小遣いで買えるぞ。お店の場所は、案外近場じゃん。お使いの帰りに行ってみようかな。新しいコートも買ったし、行きたいカフェも調べたし、準備万端。ついに明日がクリスマス当日。てか、あいつ、約束忘れてないよな？まさか。電話、してみよう。もしもし？ベルだけど。すっごい楽しみにしていろいろ準備してるってのに、待ち合わせ時間忘れてるなんて、のんきだな。
来年のクリスマスは会えるのかな。今年限りだったら、ちょっと寂しいかも。そうだ！ベルの魔法を込めた素敵魔法道具、作ってあいつにプレゼントしてやろうかな。はあ、ベル優しい。我ながら名案であるな。魔法液はここにあったっけ？あったあった。これを 10g、 だいたいこのくらい。オッケー。そして魔法をかける。フトゥードゥールトワーレ。あれ、失敗しちゃった。すごい簡単な魔法なのに、ベルの魔力が備わっていないのか。思いが足りない？何はともあれ、もう一回やってみるぞ。フトゥートゥールトワーレ。なんで？もう一回、フトゥートゥールトワーレ。できたー。やっとできたよ。自分の魔法で魔法道具を作るのがこんなに大変だったなんて。うわー、待って、時間やばい、遅刻してしまう。